ンポン。わわよー。うるせえな。なんやねん。2月22日はにゃんにゃんにゃんで。猫の日です。じゃあなんで冒頭ワンワン言ってたんだよ。でも猫可愛いし、猫可愛いか否かの話はしてねえよ。ちなみに私は今猫になってます。ああ、だからなんか見慣れない耳ついてんのね。ではあかりちゃん、この猫じゃらしを私ので遊んでください。はあ、なんや猫になりきってじゃれてくれるんか。よし、行くで、ほれ、ゆかりちゃん、ほれほれ。はは、バーカ。てめえ何ていうのか、ほら。なんですか、いきなり。今の若い主が遊んでやる感出してるのを見下す猫の真似ですよ。そんなイレギュラーパターン求めてねえよ。ふふふ、お次はどれで遊んでもらうか悩むわ。ロビー改めろ。持ってるおもちゃが独特すぎる。こんにちは。うわ、びっくりした。撫でて撫でて、ねえ撫でて。唐突すぎやろ。もしかして2月22日のニャンニャンニャンの日を今やろうと思いコスプレしてるところでしたか。超速理解。よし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 。はあ、なんかいけないことしてるみたい。おう、そういうことならうちも撫でたる。シャーン。うわ、なんやねん。シャーン。なんや、喧嘩ならかったる。うちも耳はセットや。多分耳が違う。猫同士の凄まじい威嚇の応酬、見応えがありますね。どっちもどこかしら猫じゃないけどね。ふ、甘いで。こっちには無敵の飼い主、あかり様がついてるんだぞ。ヒルセドアゴ。いや、何わけわからんこと言ってるんや。うわ、やられたわん。なんでやねん。では、では、今日からよろしくにゃにゃ。こいつら飼うの絶対嫌なんですが。